く用心極まりない。お店の人が帰ってくるまでゼロが店番しててあげたら。自信がない。お客さんに愛そうとする自信がないってこと？いや、店のものを盗まずにいられる自信がないってことだ。行くぞ。もっとゆっくりしていこうよ。うるさい、黙れ、行くぞ。歌うたいの力も全て私のものになる。力を独り占めしたいんだね。はあ。戦果を上げれば愛武様にお目通りが叶うぞ。あの美しいおみ足を拝めるのか。やるぞ。狙いは歌姫様だ。少しでも食い止めろ。援軍、援軍は前だった。
ご先方の沈みにする。俺に興味ないんじゃないのか。どうして。どうやってるんだ。そうじゃない。このバリケードは壊せないみたいだね。なんとか上に登って回り込まないとダメか。姑息な時間稼ぎしやがって。色ボケクソ野郎。色ボケって何。頭ん中があれでいっぱいってことだ。なんだ。黙れ。昔はこの辺りに人が住んでいたんだな。安全な場所へ。チッ、アイロスはなぜあんな感じか。要塞なんかないじゃないか。くそ、騙された。なんだあれ。私の邪魔をする奴は皆殺しだ。どこ見てんだ。スノロー。ここは強いな。小回りが効いていない。
で限りの考え物だな。あんまり大きいものの悪口言わないで。なんか大きいし。でかいってのも考え物だな。いかい言わなくていいよ。とどめだ。危ない。こんな雑魚でなんとかなるとでも。あ、見て、ゼロ！なんか浮いてきたよ、浮いてきたよ！お迎えされてるってわけか。楽しみだよ、ファイブ。Thank you.
ドラゴンを連れてないぞ。やだ、歌姫を仕留めるチャンスだ。こっちの心配はいい。ウジ虫みたいに湧いてくる敵が鬱陶しいだけだ。何聞いてるんだ。違うだろ。食べるのはやめなさい。金を吐くな。おばちゃん、結構大変なんだよ。文句を言うな。楽しいな、楽しいな。嘘も言わなくていい。そんなのすごくと。バイル様、ご加護を。僕は弱虫じゃない。さっさと死んでくれ。私も相手だ。ジジイはどけ。Thank you.
できやがった。行くな。バイブ様のために戦うんだ。おーおー、手投げのことだよ。でも攻撃は面倒だ。さっさと進むか。背中に乗る私の身になってみろ。たまんないね。ソクサさんはさ、海で戦ったから仕方ないよ。自分からわざと海に落ちて遊んだりしてないだろうな。え、そんなこと。嘘ついたらぶっ飛ばします。
然壊せてないじゃないか。俺のために残しといたんだよ。私に？外だ。ゴー、もっと早く、もっと高く飛べ。難しいよ。なんでだ、ドラゴンならできるだろう。誰も比べちゃいないさ。本当？ああ、君がミカエルではないことは明白だから。それは気のせいだ。とっとと自力で強くなる。私の言う通りに動くんだぞ。はい。あ、なんだ。指と大学物だって心臓してくれる。大丈夫かな。おい、課題ない。そうでしょ、だって案外すごいでしょ。ドラゴンよりは弱いはずだがな。ちんたら飛んでるんじゃない。俺でも一生懸命飛んでるよ。気持ちはどうでもいい、結果が全てだ。もっと頑張れ。そうだ、ゾクゾクするな。え、ゾクゾクするの？ゼロ、熱あるんじゃない？ないよ。頑張ってるでしょ。もっと褒めていいよ、もっと褒めていいよ。うるさい、バカ。Thank you.